次はトロッコ嵐山に停まります。トロッコ嵐山終点トロッコ佐賀の順にね止まっていきます。列車トンネルにね入ります。ちょっとだけですがご覧いただけます。運転手さんね、速度を落としてくれております。右側のお客様、長いことお待たせ。これよりこの鉄橋を境にね、景色右側に変わります。またね、右側たくさんのもみじをねご覧いただいておりまして、もみじの下たくさんの照明器具もね取り付けておりますが、秋の紅葉シーズン、もみじのねライトアップになります。沿線大体750から800のね照明器具取り付けております。まもなくね、また鉄橋の下をね列車が通過しますが、この一段上の鉄橋、これもね JR 線の鉄橋です。現在の佐賀の山陰線です。右側にね変わっております。保津川下りの方をねちょっとご案内しておきますと、亀岡から嵐山渡月橋付近まで約15キロ、1時間半から2時間をねかけて下っていきます。多い日には100艘前後の船がね下ってまいります。先ほどもお話ししましたが、本日ねご覧のように水量がね多いために保津川下り運行中止となっております。
ですね、嵐山温泉がね見えてきます。嵐山温泉リニューアルされまして、現在は高級リゾート旅館となっております。星のやさんですね、星のや京都店さんとなっております。でまたその後方の山々が名勝嵐山ですね。春は桜一色、これが秋になりますとね、また真っ赤に染まります。四季折々綺麗な山ですね。列車まもなくトンネルに、入ります。このトンネルを抜けますとトロッコの嵐山になります。トロッコ嵐山です。次の嵐山では最寄りの3号車、2号車、1号車とトンネルの中に止まります。またホームが短くなっております。2号車と1号車のドアが開きませんから、2号車、1号車のお客様で嵐山でのお客さんご面倒です。前よりの3号車列車止まりましたら、前よりの3号車までご移動いただきましてお降りくださいませ。大河内山荘、千堀、天龍寺、野々宮神社、この嵐山が便利でございます。またお忘れ物ございませんように、また一度は乗車券の回収をいたしております。切符のご準備の方も合わせてお願いをいたします。ありがとうございました。お出口は左側、5号車、4号車、3号車のドアが開きます。列車とホームの間に段差がございますから、お降りの際にはお気をつけてお願いをいたします。ありがとうございます。この嵐山です。この嵐山終点ではございませんからお待ちください。4号車の方前からお願いをいたします。はい、ドア開きます。